本日はお忙しいところ、本セミナーをご視聴いただき、誠にありがとうございます。本日のセミナーは、医師限定、医療費低減化時代を勝ち抜く、クリニック委員会業、ドラッグストア併設型が成功する理由でございます。講師は株式会社コスモス薬品、調剤部、医療開業支援課課長、西山様でございます。それでは西山様、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。皆様、こんばんは。株式会社コスモス薬品調剤部医療開業支援課の西山でございます。本日は大変お忙しい中、本セミナーをご視聴いただきまして誠にありがとうございます。1時間ほど貴重なお時間を頂戴いたしますので、先生方にとって有益な情報をお伝えしてまいりたいと思います。ぜひ最後までご視聴いただきますようよろしくお願いいたします。それでは早速始めさせていただきたいと思います。本日の内容はこのような順番でお話しさせていただきます。まず簡単に会社紹介、事業紹介をさせていただきます。その後、医療の 3K と題しまして、今後先生方がご開業された後、保険医療を取り巻く環境がどのように変化していくのか、またその中で考えられるリスクや今現在大きな問題として議論されていることなどについても触れていきたいと思います。そしてコスモス併設型クリニックとしてご開業いただくことのメリットについて詳しくご説明させていただきます。この中ではクリニック開業後においてもお役に立つ経営理論もご紹介したいと思います。最後に実際にコスモス併設型クリニックとしてご開業された事例のご紹介や簡単な弊社からのご案内をさせていただき、最後に質疑応答の時間も設けたいと思います。それでは早速ですが、弊社の会社紹介から始めさせていただきます。改めまして、弊社は株式会社コスモス薬品というドラッグストアチェーンでございます。本社は福岡県の博多にございまして、現在全国に1600店舗以上の店舗を展開しております。コスモス薬品の店があることで、その地域の暮らしが豊かになることを目指しますを経営理念として掲げており、日常生活で必ず必要となる生活必需品を家の近くで便利に、しかも安く提供することで、地域の皆様に豊かな暮らしを提供してまいりたいと考えております。そしてこれまで作り上げてきた弊社の店舗フォーマットにクリニックが併設されることで、さらに豊かな暮らしを提供することができると考えております。全国の店舗展開はこのようになっております。九州エリアを確固たる地盤としまして、少しずつ東へ店舗網を拡大してまいりました。現在は北関東まで進出をしておりまして、今後も全国に年間100店舗以上の新規出店を続けていく計画でございます。簡単ではございますが、事業戦略についてご紹介させていただきます。まずはじめに、弊社の基本戦略として、小証券型メガドラッグストアというコンセプトがございます。小売業の世界では、小さな証券には小さなお店、大きな証券には大きなお店ということが常識でしたが、弊社はあえて人口1万人程度の小さな証券に対して、可能な限り大きなお店を作ることで、その証券内のお客様にとって最も便利の良い店舗を作る、こういった戦略をとっております。そのような弊社の店舗には、医薬品、化粧品のみではなく、日用雑貨や肉、魚、野菜といった生鮮産品以外の食品といった日常消耗品を満載することで、地域のお客様に足しげく、また末永くご利用いただける店舗を作り上げております。そして小証券内で圧倒的なシェアを獲得するということを目指しております。次に高密度ドミナント戦略という出店戦略をとっております。この左の写真は佐賀県のドミナント店舗網の様子なんですけれども、このように車で10分もかからない距離に大型の店舗を高密度に展開することで、その地域を面で埋め尽くし、圧倒的なシェアを獲得するということを目指しております。このように同一エリアへ集中的に出店することで、
配送コストが低減されたり、販売促進にかかるコストが削減されたりといったメリットがございます。そしてインクがじわじわと染み出すように少しずつ調整権を広げてきた結果、先ほどご紹介しましたように西日本では最大規模の店舗網となり、北関東まで進出を果たしている状況でございます。続いて販売戦略を2点ご紹介してまいります。まず、毎日が低価格、エブリデイロープライス戦略です。日替わり特売やポイントカードなどの販売促進施策は必ずしも全てのお客様に平等公平とは言えません。特売日に来店することができないお客様にとっては意味がない施策だからです。お客様との信頼関係が何よりも大切であると考えた結果、このようないわゆるおとり販売は廃止しまして、良い商品を1円でも安く提供することに努めてまいりました。いつお店に行っても同じ安い価格で安心してお買い物ができる。こういったことが地域のお客様からの信頼につながっていると考えております。またこの EDLP 戦略のためにあらゆるコストを可能な限り抑制する企業努力を重ねまして、業界でもトップクラスの販売管理比率の低さを実現しております。また価格が安いということはサービス品質が悪いのではないかと思われるかと思いますけれども、弊社では極めて感じの良い応対にも力を入れておりまして、価格の安さと接客応対品質というある種二律背反するような部分を高い次元で両立するということを目指しております。その結果、日本生産性本部が毎年実施する日本最大級の顧客満足度調査におきまして、ありがたいことに15年連続第1位の評価をいただいております。調剤薬局におきましても同様の接遇教育を行っておりまして、患者様からも大変好評のお声を多数いただいております。このような弊社店舗のコンセプトですとか販売戦略が地域のお客様からも支持をされておりまして、毎年高い成長を実現することができております。大手ドラッグストアチェーンの中で M&A を一切行わずにここまでの自力成長を実現しているのは唯一弊社のみという状況でございます。これまでコスモスという会社を知らなかった、あるいは店舗を利用したことがなかったという先生方はぜひ一度お近くに店舗がございましたら、お客様の立場でですね、ご利用してみていただけますと幸いです。さて、ここからは本セミナーの本題に入ってまいります。これから新規開業される先生方はお一人の経営者となります。現代の日本は30年続いたデフレからインフレへの転換、また世界的な政情不安による市場の混乱など、まさに激動の時代、パラダイムシフト真っ只中にあると言っていいと思います。これまで常識と考えられていたことが劇的に変化する時代です。経営者である先生方は、今後起こりうるさまざまなリスクを想定し、準備する必要があります。ここからは医療の 3K から今後先生方を取り巻く環境の変化、その方向性について読み解いていきたいと思います。医療の 3K とは高齢化、高度化、国際化の3点であると考えています。この3点について順番に解説していきます。我が国は65歳以上が総人口の 29% を占める世界でも類を見ない少子高齢化大国であるということはご存知の通りであると思います。一方で2025年以降には生産年齢人口の減少がさらに加速すると言われています。現行の社会保障制度というものは約50年ほど前に作られた制度でありまして、その頃から現在にかけてこの社会保障制度の前提となる人口の構成というのはこのように大きく変化してまいりました。具体的には50年前には 80% を占めていた50歳未満の人口が現在では 50% 程度まで減少しており、今後50年かけてさらに 40% 程度まで減少していきます。このようないびつな社会構造の変化によって国の税収が減り、財政状況を急激に圧迫していくという環境にすでに突入しています。
実際にこのような人口動態の変化も相まって医療費は増大化する一方です。これだけを見ても今の社会保障システムや診療報酬の形がこのまま続くとは考えづらいのではないでしょうか。医療費低減化の方向性は間違いないと考えています。また医師の高齢化も進んでいます。統計によると診療所に従事する医師のうち60歳以上の医師が占める割合はすでに 50% に達しています。また平均年齢も60歳まで上昇しています。日医総研の調査結果では診療所開業医の平均引退年齢は73歳という報告もあります。開業医という特殊な職業柄ですね、定年というのはなく、お元気であれば何歳までも働けるということで、平均年齢がどんどん引き上がっているという構図がわかります。また医学部の入学定員と医師国家試験合格者数はこのようになっておりまして、毎年約9000名以上が新たに医師になっています。これらの環境から毎年医師の数は増加し続ける状況となっています。一方でこの医師の受給推計によれば2029年の頃には医師の数が約36万人となって需要と供給が均衡すると言われております。そしてその対策というのが議論されているところです。つまり医療費低減化の流れにあって一方で診療所の数や医師の数というのは増加傾向にあるということです。直接的に表現しますと、お一人お一人の取り分が確実に減っていくということです。さらに誤解を恐れずに申し上げますと、どこで開業してもやっていける時代は終わったと考えています。今後は成功する物件とそうでない物件とでは天地の開きができるものと思います。これまで以上に成功する物件の見極めが重要になってまいります。1点目の高齢化の他にも医療費増大化の要因となっているのが2点目の高度化です。ご存知の通り画期的な新薬の開発や先進医療の発展が目覚ましく、さまざまな病気にかかっても簡単に亡くなることはないという時代になってまいりました。大変嬉しいことなんですけれども、これらも医療費を押し上げる要因になっているということも事実です。例えば令和6年度の高額レセプト上位データによりますと、月額医療費1000万円以上の高額レセプトの件数が2328件と、前年度からもさらに増加しまして過去最高件数となりました。その中でも脊髄性筋萎縮症治療薬のゾルゲンスマの1患者あたりの薬価が1億6708万ということで最高金額となっております。その他白血病などの治療薬でありますキムリアですとかブレアンジン、こちらが3265万円と、このような画期的な新薬の保険収載といいますのが高額療養費を押し上げる要因の一つとなっております。この結果少し古いんですけれども、令和4年度の統計では高額療養費にかかる支給金額というのが約 2.9 兆円となっております。この高額療養費にかかる支給金額は今後もますます加速度的に増えていくものと思いますし、この高額療養費にかかる自己負担上限を引き上げようとして大問題になったということも記憶に新しいと思います。このように医療の高度化は一方で国の財政圧迫にもつながっているということも考えなければなりません。1点目の高齢化、2点目の高度化は主に医療費増大の要因となるものでした。少子化によって税収が減る一方、際限のない医療費増大化は認められません。医療費低減化の方向性の中で医師の数は増え続けています。確実に開業医お一人当たりの報酬は減っていきます。日本医師会は開業医の立場に立ってこのような診療報酬の低減には抵抗すると思われますけれども、それでも大きな方向性としてこの医療費低減化の流れというのは止められないのではないかと思います。次に3点目の国際化について考えていきたいと思います。あらゆる業界で国際化が進展する中で、医療分野におきましても日本だけが特有の村の掟と
ままでは通用しないと考えます。例えば医薬分業の流れも国際化の一つであると思います。医薬分業とはこちらにもありますように、ヨーロッパでは800年近い歴史がある制度です。ご存知のことと思いますけれども、簡単に申し上げますと、医業と薬業は完全に分離する必要がある。医師は処方箋を発行し、薬剤師が調剤するということを義務付ける、こういったことを定めた制度でございます。つまり、日本で見られる院内処方というのは、国際標準では認められないということですね。日本におきましては、医薬分業は明治の初期から制度化されているものの、急速に進展したのは医薬分業元年と呼ばれるこの1974年以降でございます。そして現在では医薬分業率というのは 82% という段階に到達しております。ただし、この医薬分業と一口に言いましても、日本では半世紀ほどで急速な進展をした結果、門前薬局に代表されるように少しいびつな形での医薬分業が進んでまいりました。大病院の門前に薬局が何軒も軒を連ねる姿ですとか、1クリニックに対して1つの薬局を構える、いわゆるマンツーマンと言われるような姿は先生方もよくご存知の光景かと思います。その結果、現在全国では薬局の総数は6万3000店舗以上と、コンビニよりもはるかに多いという異常な状態になっています。かつて日本薬剤師会は処方箋枚数7億枚に対して必要と想定される薬局の数が2万店舗であるという試算を報告したことがあります。これに対しまして令和6年度の処方箋発行枚数は約8億6000万枚となっておりまして、先ほどの試算結果と比較すれば実は半数以上の薬局が必要ないということが分かります。本来この必要ではない薬局が成り立っている、こういった現状は超ハイコストというほかありません。このような状況もですね、当然医療費増大化の要因となっています。医療費低減化の方向性におきましては、このハイコストな門前薬局というのは今後淘汰されるということは間違いないと思います。ちなみに日本の調剤薬局市場では上位10社の市場シェアは 20% 程度に過ぎないのですが、アメリカの方では河川化が大きく進んでおりまして、上位10社で 70% 以上のシェアを占めています。日本とアメリカでは保険制度も大きく違いますので一概には比較できませんけれども、今後日本でもこのように薬局のですね、河川化や淘汰が進んでいくものと予想をしております。しかしながら開業される先生方や患者様の立場で考えてみますと、やはりクリニックの近くにですね、調剤薬局があるということに越したことはありません。もしクリニック開業後のある時点でですね、近くにあった薬局が撤退してしまったら、このようなリスクも現実的に考えていかなければなりません。今や調剤薬局を取り巻く環境というのは、大手の調剤チェーン様であっても何かのきっかけによってですね、あっという間に倒産ですとか、あるいは他の企業への身売りに陥ってしまうような大変厳しい環境です。実際にこの令和8年度調剤報酬改定明らかになりましたけれども、こちらでもこの門前薬局とリッチーソン減産という名前のですね、減産規定が新設をされまして、これに該当する薬局というのは処方箋受付ごとにですね、15点が減産されてしまうと、こういう事態に陥っておりますので、この今申し上げたようなリスクというのはますます現実的なものになってまいりました。クリニックのご開業にあたりまして、どのような調剤薬局と取り組んでいくべきか、その答えが我々のようなドラッグストアであると考えています。調剤専門の薬局さんというのは、いわゆる業種店と呼ばれております。そして我々のようなドラッグストアは一方で業態店というふうに呼ばれるお店です。どういうことかと言いますと、業種店とは分かりやすく言いますと、何々屋さんと呼ばれるようなお店のことです。業態店というのは、この業種店というものがですね、取り扱う商品を幅広く品揃えをして、売り方を工夫したお店というふうに定義をされております。
業態店から見ますと、この業種店が取り扱う商品群というのは一つのカテゴリーに過ぎません。けれども、業種店としてはメインのですね、取り扱い商品が業態店に奪われるということで大きな影響を受けてしまいます。調剤薬局においても同じことが言えます。調剤薬局はクリニックと同様に調剤報酬改定の動向が直接的に経営悪化を招きます。またコロナ禍のような新型感染症の流行ですとか、あるいは競合環境の変化、このような外的要因の影響を大きく受けると言えます。こちらの図のようにですね、調剤部門の実績が大きく下落したと考えたとき、ドラッグストアにおきましては、調剤部門の他にですね、こういった他の部門があることで全体への影響というのは致命的とまではなりません。一方で調剤専業薬局の場合、調剤部門の実績が大きく下落するということが、すなわち経営状況に対する非常に大きなインパクトになります。従いまして、今後クリニック開業を考えるのであれば、取り組むべき薬局は業種店ではなく、経営の安定した業態店、つまり我々のようなドラッグストアであると考えております。ここまで医療の 3K から今後の大きな方向性を考えてまいりましたが、時事問題をいくつかピックアップするとともに、弊社の見解も付け加えてご紹介したいと思います。まず医師偏在問題です。冒頭で医師の需給が均衡するということを申し上げましたけれども、その度合いというのは全国各地で一律ではありません。二次医療圏ごとに医師偏在指数という指標が示されておりまして、このように都市部においては医師が過剰となる一方で、地方の方ではですね、医師が不足するという状況が大きな問題となっております。この状況に対しまして、昨年12月にですね、医療法等の一部を改正する法律が成立をしまして、この4月に施行される予定です。この改正医療法では、医師肩区域における無償診療所の新規開業に一定の規制をかける内容となっておりまして、今後、医師肩区域で新規開業する場合、開業の6ヶ月前までに届け出をするということが義務付けられます。また、これらの開業希望者に対しまして、地域で不足する医療機能提供を要請するということができます。この要請に従わない場合には、勧告を経て公表、そして厚生労働大臣への通知ができると、こういった内容になってございます。さらにこの要請に従わない医療機関に対しましては、保険医療機関の指定をですね、通常の6年ではなくて3年間、あるいはさらに短い期間とするということができる、こういった内容になっております。さらにこの指定期間が3年以内とされてしまった場合、ここに記載しております各種加算の算定ですとか、在宅療養支援診療所としての届け出を不可と、こういった措置も付け加えられております。個人的な見解としましては、都市部でのですね、新規開業を厳格に規制するということは、憲法で保障される職業選択の自由などの観点から、これ厳格に規制とまではできないというふうに考えておりまして、今後も都市部での新規開業というのは、一定数続くんではないかと考えております。ただ逆の見方をしますと、今ならですね、地方開業というのが狙い目であるとも考えますし、今地方ではですね、今後医療提供の不足が大きな問題となってますから、この地方での開業ニーズというのはまだまだ高いと言えると思います。実際にですね、この地方の医療提供体制の逼迫というのが感じられるニュースがありましたのでご紹介をします。今現在募集は終了しておるようなんですけれども、この鹿児島県の大隅半島の方にあります大崎町が発表した取り組みです。なんとこの大崎町で開業または分院展開する内科系の診療所に対しまして最大で2億円を補助するといったこの衝撃の内容です。実はこれは第2弾の募集内容でございまして、第1弾の内容では内科または小児科を標榜する診療所に1億円を補助と
いうことで募集をしておりました。これ、現在は募集を終了しておりますが、極端な事例ですけれども、このように地方のですね、切実な状況が伺えます。この大崎町というのは総医療圏という二次医療圏に属する町でして、全国に330ある医療機関、二次医療圏の中で283位という医師少数地域にあたります。このように地方ではですね、大変開業医が切実に期待されている一方で、都市部に偏在をしてしまっているというのが実情でございます。ここでよくある開業地論争としまして、都市部 VS 地方というのを考えてみたいと思います。開業地としてですね、両者を考える際によく比較される点としましては、このようなものがあると思います。都市部ではですね、人口が厚い一方で、駅地下などの高立地に競合がひしめき合う状況、血で血を洗うような熾烈な争いが繰り広げられる、いわゆるレッドオーシャンと呼ばれるような環境です。一方で地方は競争環境は比較的緩やかな、いわゆるブルーオーシャンと呼ばれる環境です。診療報酬単価は全国一律ですから、収入に与える影響というのは、主に患者の数、あるいは診療の内容によると言えます。一方で、地代ですとか、家賃、人件費、生活費等々のコスト面ですね、これは圧倒的に都市部が高い状況です。また先ほどの事例のようにですね、地域貢献という社会的意義の面では、地方に部があると言えるのではないでしょうか。しかし、お子様の教育環境ですとか、ご家族の生活環境、娯楽面などではやはり都市部が有利だと言えます。このような比較がされますけれども、通常ですね、やはり都市部というのが人気な開業地となっておる事実がございます。しかし、ここでご紹介したいのはですね、投資相場の格言としても有名な、人の行く裏に道あり花の山です。この上の句が有名なんですけれども、下の句として、いずれの道も散らぬ間に行けと続きます。これすなわち、多くの人が行く道を選ぶより、人が行かない裏道を選択する方が大きな成果が期待できるという教えです。この格言に照らしてみますと、多くの人が行く都市部での開業という道は、多くの人で混雑して場が荒れてしまっており、きれいな花が少なくなりつつあるのではないかというふうに思います。逆に通る人が少ない地方開業という裏の道では、まだまだきれいな花を見ることができます。ただし、地方開業という道は多くの人が通れる道ではありませんので、あくまでも花が散らぬ間に行くこと、つまり早い者勝ちということになります。